実況させていただいてます。シロックマンです。よろしくお願いいたしますね。今日はですね、いつもとちょっと違いましてね、まずちょっとね、前置きからね、説明させていただきますけどもね、非公式のね、ファミコンのね、本体があるんですけどもね、それがね、ファミコン互換機と呼ばれるね、任天堂とは違うね、非公式のファミコンがいっぱい出てるんですよね。ゲームテックだとかね、サイバーガジェットというね、非公式のメーカーからね、たくさんね、ファミコンの互換機と呼ばれるね、ファミコンの代わりになるね、ゲーム機がね、発売されてまして、で、そのね、ファミコン互換機というのはね、ファミコンのソフトをね、全部ね、遊べるわけですよ。はい。で、まあね、偽ファミコンっていうわけでもないんですけどね、まあ、そういうね、ファミコン互換機というものがありますね。はい、そのね、ファミコン互換機の中にですね、内蔵されているね、ゲームがございまして、それを今日ね、やっていきたいと思います。はい。ファミコン互換機にね、ファミコン野郎というね、名前のファミコン互換機があるんですけどもね、そのファミコン野郎に収録されている、内蔵されているゲームがね、何本かありまして、それをね、今日やっていきますね。これはね、全部ね、改造ゲームですね、言うたらね。要するに改造ゲームです。はい。じゃあね、これ、順番にやっていきますね。はい。1番から。ボートレース。これね。はい。これはね、何かのゲームの改造だと思いますけど。あ、これか。完全にロードファイターやん、これ。なるほどね。何かの有名なゲームの改造ゲームなんですよね。あ、やっぱそうやな、これ。ロードファイターや。あ、しまった。そうそう、こういう感じで、ちょっとね、何かの有名なね、ファミコンソフトのね、改造ゲームがね、こう内蔵されてんですよね。はい。それなりに楽しめるんですよ、だからね。ロードファイターですよ、完全にこれね。一応ボートなんですよ。ボートレースというね、タイトルになってますけどね。これでも意外と面白いんですよ、このね、ファミコン互換機のね、内蔵されてるゲームが意外と面白くてですね、結構お得だと思いますね、これね。あー、やられた。あれ、取れるやつがあったよな。これやった。あ、これ敵やな。あ、死んでもうた。なるほど。じゃあ別のゲームやりますね。じゃあ次はこれ。なんて読むこれ。ブローかな。ちょっと、ね、読み方がわからんな、これね。あー、これ。なんかマリオブラザーズっぽいね。やっぱり。ああ、完全にマリオブラザーズやな、これ。完全にマリオブラザーズの改造やね、これね。同じやね。そう、こういう感じでね、まあちょっとしたね、改造ゲームが楽しめるわけですよ。音楽まで同じですからね。これ、亀がなんか知らんけど、なんていうのかな。なんか変なキャラクターになってますね、これね。あ、やっぱ、危ね。せめてね、ハエまでちょっとどんなキャラクターか見てみたいですね。ハエとカニはどんな風になってるのか。そこまではちょっとやりたいなと思います。この面はあれですよね。2面って亀5匹でしたよね。まだこの面はカニは出てこないですね。この主人公は何なんでしょうね、これね。まあ、完全にもう、体はもうマリオの体と同じですよね。
うん。お、なにこれ、上行けたやん、ほら。上歩けた。なんなんやろ。あ、これちょっと間に合わないな、でもこれ。絶対間に合わないな、これ。もう間に合わないよ、これ。ほら、もうあと1秒や。うん。でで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 。あ、そうか。パーフェクトじゃないからならないのか。お、花になってる。カニが。パックンフラワーみたいになってる。パックンフラワーっぽいね、なんかね。完全にこれ。おお、やっぱ。やられちゃったよ、いきなりは。これね、ピンクのカニですけどね。あ、やばい。くそ、このタイミングで火の玉出てくるか。火の玉はそのままですよね。およし。ああ、なんとかハエが出てくるところまではなんとかやりたいね。これでもなんなんやろな、この亀の代わりのこいつは。なんなんやろ、なんかこう、どう言ったらいいのかな。なんか、毛が生えたモンスターって感じ？なんか、なんていうのかな。あ、しまった。復活させてどうすんねん。いや、でも面白いな。あ、しまった。やばい。あと1機しかない。あと1機しかないやん、おい。早見ないあかんのにさ。もうめんどくさいからこれでいこうか。あ、でも1人、1匹しか。うお、やばいやばいやばい。あ、危な。1匹しかあれやったな。あ、上からしてもうたやん、おい。おお、びっくりした。よし、倒した。こっからハエ出てくるんじゃなかったっけ。あ、これか、ハエ。なにこれ。猿みたいな、猿っぽいな、なんか。逆さまになってる。猿みたいな感じ。なんていうのかな、猿っぽいというか。なんかそんな感じやね。なんか人間型やね。人型になってますよね。はい、クリア。はい、大体わかりました。はい。はい、次は3番目の、これ。ボム301。何やろ、これ。ボムって。ああ、チャックンポップや。チャックンポップ僕ね、持ってないんですよね。持ってなくてね。そんなにやったことないから、ルールもよくわからないんですよ、これ。これ有名な、台東の有名なゲームですよね。あ、死んでもうた。チャックンポップやね、これね。チャックンポップ持ってなかったからね、ちょうどよかったですよ。チャックンポップは持ってないんですよ、僕ね。あんまりやったこともないし。これ何したらいいんやろ、これ。あれを爆弾、あそこのやつを助けるってことか。これで、爆弾で壊して。あー、しまった。多分そうやな。今、破壊したから。敵、あれ敵やんね。下の、あ、横にいるやつね。あれ？これで何したらいいんや？いまいちわからんな、このゲームは。いや、全然ルールわからないんですよね、ジャックンポップは。あんまりやったことないんでね。
まあ、有名なタイトルですけどね。一応まあ台東の看板的なキャラでもありますけど、初期のね、台東の。どうすんのやろ、これ。何したらいいんやろ。ああ、死んでもうた。残機結構あるんやね、これ。あの、上のあれは何なんやろな。おお、敵、うお、やばい。ああ、死んでもうた。来た。ああ、ダメだこれ。え、めっちゃ残機あるやんこれ。10機ぐらいあるんかい。ああ、また猫がもう。いや、これはもういい。はい、じゃあ次はこれ。なんて読むやろこれ。イーター402って何やろ？イーターって何や？あ、これはゼビウスちゃうのかな？なんかゼビウスっぽいよね。2000って書いてるから2000年ってことや、これ。あ、ゼビウスやね、これね。上に飛行機のマークがいっぱい出てるから。あ、違うわ。これワープマンや。ワープマン。これワープマンっていうゲームがあるんですけどね。ナムコのね、ゲームで。ワープマンですね、これ。ねえ、ああ死んでもうた。全部倒すだけでいいんやったっけな。そんなにやったことがないからね。一応持ってるんですけどね、ワープマン僕ね。あんまりやったことないんですよね、そんなにね。これクリアか？まあ単純とか単純ですよ。全部倒すだけですもんね。シューティングゲームみたいなもんか。シューティングみたいなもんだね。アクションシューティングだね。難しくないですね。これな、アイテムかな、これ。アイテムやね。まあ、こんなもんでしとこう。はい。次はね、これ、5番目。ペンギン503。あー、これは。ナッツ&ミルクですね。やっぱり。あ、なるほど。ペンギンになってるわけや、これ。バイナリーランドの主人公みたいな感じになってる。これ、バイナリーランドの主人公ですね、どう見ても。これ、ナッツ&ミルクって、ナムコじゃない、ハドソンのゲームなんですけどね。このバイナリーランドもハドソンなんで、ね、同じキャラ使ってね、同じね、メーカーのキャラを使ってますね。おびき寄せよ。ナッツ&ミルクですね、完全にこれ。はい、行こう。で、これでまああそこ行くだけですからね。終わり。
あ、危ね。これこうやって取れる。あ、取れるね。あ、蘇ったあいつ。こっち来るかな。あっち来るな。よし。よし、こう行けばいいや。うん。じゃあ、ジャンプ台に乗っていくんですよね、これね。ステージや。これ取るだけやね、これね、完全に。うん、時間内に取るだけ。これであそこ行くだけやな。あとはね。うわ、火の玉来てる。よかった。行けばあそこ行けばいいだけやんね、これ。ああ、あかん。難しいな、これ、タイミング。難しくなってるな。あれ？そっか、ジャンプボタンが押せてないのかな。難しいな、これ。難しいね。届かないな、全然。全然届かないな。あれ？難しいな、ね。いや、もういいわ。はい。じゃあ次はこれ5番、6番目。番1604ってやつね。これ何やろな。ナムコっぽいな、これ。何やろ、これ。飛行機になってる。あ、ツインビーや。うん、なんかゴルフ場みたいになってるし。完全ツインビーや。音楽はツインビーですね。あ、ダイヤになってる。鈴が。あ、音曲同じや。なるほどね。でもこれ普通にでもツインビーとして楽しめますからね。お、これは、あれやな、あの、バリアちゃうわ。なんていうのかな、バリアじゃなくて、あの、オプション、オプションというかね、分身のやつやね。あ、今、また色変わったよね、今。スピードアップか、今のは多分。普通にツインビーとして楽しめますよね、でもこれね、十分。あ、スピードアップ。逆のハートみたいなの撮ったな、今。ああ、これはそのままやね。オニオンヘッドやね、これね。一面のボスのね。ああ。ああ。救急車取れなかった。黄色が何やろうな、黄色。
タイヤの黄色色。あ、今青くなったな。あ、また青いやつ。音楽の音程がおかしくなってる。これ一応あれなんですよね、バリアまだ持ってないから、もう死んだら終わりにしますね。一気死んだら、うん、もう一気死んだらもう終わりってことにします。死ぬまでだからプレイさせてもらいますけどね。一発食らったら死ねますからね、これいくら分身状態でもね。これ青いやつなんやろ。あー、しもた、取れんかった。あ、そうか、撃てないのか、そういえば今あれ。完全にでもこれはでもゲームとしてはもうツインビーですから、キャラクターをね改造してるだけの話ですからね。うん、全然普通にツインビーとして楽しめますよね。ツインビー持ってなくてもね。うん、まあ若干偽物っぽい気がするだけで、ゲームとしてはね全然ツインビーと同じですから。うん、これあれだな、バングラデシュっていう敵だったと思いますけどね。あ、同じや。そのまんまや。バングラデシュや、これ。そのまま。あ、いいやった。あ、今白くなったやつがあったな。まあいいや、しょうがないな。これ白いのはあれかな、ダブルみたいなやつか多分。ああ、死んだ。はい、これで終わりにします。はい、今度はね7番目のこれ、コンテエレジーかな、エネジー705。はい、あ、これは完全にロードランナーですね。うん、完全にのロードランナーですよこれ。コンクリート穴掘れるってすげえな。しかも逆でこれ主人公があれになってロボットみたいになってる。うん、顔がロボットで体マリオみたいになってるな、これ。完全にマリオですよ、体は。顔はロードランナーのロボットみたいな感じですけど。で、敵はなんかね、敵はなんていうのかな、これ。なんか見たことある、なんかパチオくんじゃないな、なんやろうな。なんか似てるんですよね、これね。敵は敵で。何やろうな。アスミックンみたいな、アスミックンってゲームがあるんですけど。これしかもこれコインじゃなくて、金貨の山じゃなくて、なんか、ボタンみたいな取ってるな。うん。これ。これ、あれ？そうか。あと敵が持ってんのかな。
あ、あった。よし、これで OK じゃん。はい、OK。まあ、2面ですね、ロードランナーのね。ああ、いっぱい来た。あれ、あ、そうか、上にあるな、まだ。おっと、はい、終わった。はい、でこれでまあね、この一つのねやつを全部あのプレイしましたね。はいはい、じゃあこれでね、一旦終わらせていただきます。はい、ご視聴ありがとうございました。もしよかったら YouTube のチャンネル登録をお願いいたします。